皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年、11月の17日、13時27分、世界のルールは法律というところから話を進めさせていただきたいなと思います。ですね、アップルさんの iPad の件で、まあ、ちょっとご相談、国会議員の方たちや経団連の方たちで、ご対応していただきたいんですが、まあ、これはもう世界中に広まっているものですから、国連という単位で動いてもらわなかったら話がなかなか噛み合わないっていう形になってきて、困ってしまう話ですので、消費者がまず困っています。まずアップルさんの方で確認していただきたいんですけども、お問い合わせ番号、1024、これも画面表記しておきますね。これまあ分かると思いますけども、1024-6253-4883です。で、今日まあ電話に出られた方が和光さんという女性の方だったんですけども、まあシリアルナンバーを言うときにですね、一文字一文字、例えば D だったらデンマークの D だとか、国名を挙げてきて言われるんですよ。で、日本での形式で言いますと、数字の9とアルファベットの9と、あとは、O か0。それぐらいしか間違えるところないと思うんですよ。L は L って言ったらいいですし、D は D ですし、B は B ですし。この人すごく抵抗してくるんですよ。実はこの人だけじゃなくて、今まで何人かそういう方たちがいらっしゃったんですが、何が原因かって言ったら、マニュアルを会社の方で渡されて、その通りにしなさいって言われて、それをずっとしてくるタイプの人なんです。自分で考えて、相手の言われてることが、正解かどうかっていうことを、なかなか理解しようとしない。で、淡井さんは今保存されてますかっていうことを言ってくるんですよ、電話で。喋ってる内容。で、これに関しては、途中でどのような話をお互いしたかどうかを確認するために、保存っていうものは絶対必要になりますと。で、保存するんだ、今録音されてるんだったら、Apple としても対応できませんっていうようなことを言ってくるんですね。で、これは対応できるんです。むしろどういうふうな会話を交わしていたかっていうことを、やっぱりこのアップルとかのサポートセンターとか電話かけた時、非常に時間長いです。喋ってる内容が複雑になればなるほど。今回は1週間ほど前にアップルさんの方で、まあ、画面共有をしてもらいながら、設定の初期化などを行った件が一つあります。で、これは何かって言いますと、以前の iPad 自体が、多分バグが混入していて、iCloud と、連携していて、データの保存ですね。で、新しく、購入した中古の、まあ、古い方の iPad 第5世代のものなんですけども、そちらの方に iCloud と、同期したまま、まあ、始めると、やっぱりそのアルファベットを打ち込んで日本語で表記ができなくなると、その前のものはそうなってたんですよ。で、まあその時に1週間ほど前に電話で対応してもらった時の方は、それだったら一回全部初期化して、ああしましょうこうしましょうっていうことで画面共有もしっかりしてくれて対応してくれたんですけども、今回、同じこの iPad なんですけども画面共有ができないっていうことを、言われてきたんですね。で、これ、まあ、この方 も電話に出られてる和光さんの方もその件でしたら、プララさんの方に聞いてくださいっていうことに、なってくるんですけども、自分の、まあ、Apple の、メールのアカウントなんですけども、
そこが、ちゃんと iPad で設定の画面で自分の名前のところにですよ、表記がされているものをしっかりと伝えているのにメールが届かないんですよ。まあ Gmail の方が届くんですよ。で、Gmail の方を見て、まあ他にもいろいろ相談していたものに関して、まあ iPad の初期化だとか、その壊れたと思っていたその iPad に関してもパソコンにつないでデータを初期化することによってまた使えるようになるかもしれませんっていうことを聞いてるんですよ。っていうのはその iPad って2020年以降に一回雨で濡れてメーカーさんの方に修理を出して中の基板ごと交換してもらってるんですね。で、僕はもともとシャープエンジニアリングとかでも働いていて家電の修理とか行ってるんですけども、大体基板が壊れます。まあ他の箇所も壊れることはあるんですけども、まあ大体、まあ雨に濡れ、水に濡れたりしたら、大体壊れるんで、まあ修理の内容として、まあ中の基板とかを交換したんだら、まあ金額見ても大体わかるんですよ。まあ約4万円近く、修理でかかってましたので、あ、もうこれは基盤丸ごと、もちろん交換だろうなと、まあ、故障の仕方自体が。で、ただ、正しい、2020年以降だったんですね。だから正確に言うと、まあ、2021年、2年、3年の冬までの間には、まあ、交換しているものですから急に壊れるわけないんですよ。で、それを、まあ、あのパソコンとつなげることによって、まあ、あのちょっと物持ってきますね。どんな状態かっていうところで、その修理して間もない状態の iPad がもうこういうふう、電源を入れてもこういうふうな画面になると。で、一応パソコンにつないだら、この黒い線は出てこなくて、Apple のマーク、これはずっと表示されたりとかもします。今表示されてますが。で、こういったことに関して、まあ、まだもしかしたら使える可能性があるので、まあ、初期化したいっていうことでのお問い合わせをして、で、まあ、パソコンのことに関しては、マイクロソフトさんのことなので、まあ、あの iTunes をダウンロードしたときに、アプリとして画面に出てこないと。で、その件に関しては、マイクロソフトさんに聞いてくださいの話になるんですけども、その話になってしまうと、ジャストアンサーさんの方に聞かなきゃならなくなるんですよ。で、ジャストアンサーさんの方のその専門家の人が対応するんですけど、この間は別件、Facebook のパスワードがわからなくなって、パスワードの変更をジャストアンサーさんに、まあ、あの画面共有して見てもらいながら、プロの方に、行ったんですけども、パスワードの変更できなかったんですよ。で、何が原因かは分からないっていう形に最終的になるんですね。で、まずこの時点で、いろんな端末機がたくさん増えすぎて、もうみんな、あの、わけが分かんなくなってるんで、以前も言いましたけども、国会議員の人たちに、これ、Apple さんもそうですけども、Microsoft さんもそうですけども、もうバージョンアップしないでくださいと。新しいものを作らないでくださいと。新しいものっていうのは最新型っていうタイプのものです。以前のものが新しい OS だの何だのに対応できないから、あの、対応できませんだとか、そういう話をこの人はされてきたんですね。で、まあ、この人も、僕もあの、自分の人間の能力の限界点っていうのは よくわかりますから、あんまりたくさん端末が増えすぎると、実際でやっぱり物を扱って自分で操作しなかったら、あの、本当に稼働するのかどうかっていうことがわからないから、まあ、覚えれない、はっきりとした、回答っていうのができにくい。これが、まあ、皆さんの普通の、人生だと思うんですけども、iPhone から何から何まで端末機増やしすぎなんですよ。で、さらに、何世代、第何世代という形で増やしていくでしょう。もうこうなってきたら操作方法とかが変わってくるんで、
もうみんなだんだん分からなくなってくるんですよ。覚えなきゃならないことが多すぎて。で、まあ、先週、メールボックスを、その新しい iPad に、解説しようとして、まあ、だからデータの初期化ですね、iCloud と連結していたから、こちらの、こちらが以前こういうふうな状態になる普通に使えてた、まあ、こういうふうな状態の時に使えてた時にそのアルファベットを入力して日本語に変換ができなくなっていたと。でそれを、初期化することによって、まあ、もう一度メールボックスとかを解説しなきゃならない。で、プララさんに、電話をかける。でプララさんに電話をかけたら、まあ、一応メールボックスは解説できて、これじゃない、こちらかな。 あと iPad ももう一つあるんですけども、これとはこの2つとは別にですね。で一つの iPad は完全に初期化した内容のもので、もう一つの iPad は iCloud に一旦つなげなかったら、そのプララさんの方からのメールが届かない、メールアドレスのもののところと連携してるところですね。だからそれが必要であったからそのままにしてるんですけども、だからまあバグが混入してると、日本語に変換できないものですから。だからこのままにしておくとこういうふうな状態になる可能性があると。だからそれを早くどうにかしたかったっていうことに、まあ、なるんですけども、ちょっと待ってくださいね。自分でも何からまず説明したらいいのかっていうところで、そう、まあ、今日は日曜日ですから、先週というか今週というか、まあちょっと微妙なところなんですけども、まあ日曜日始まりの人と月曜日始まりだという人、一週間の始まりは、まあ人によって意見変わってくるかと思うんですけど、国によって。ちょっと待ってくださいね。メールボックスを開設してから、昨日ですね。昨日メールボックスを開設したんですよ。午前中かお昼前後に。で、今日、そのプララさんの、メールアドレスで iPad、を設定してるんですけども、Apple ID ですね。だけども画面共有ができないっていう返答を今度和光さんがしてくるんですよ。でこの、その画面共有ができないのはそのプラハさんのアカウントの方に ID アカウントをプララさんにしていて、そこにメールが送れないからができないっていうことを言うんですね。最初の方はそのこの機種自体がもう古いのでサポートの対象外なのでサポートができないだとか、わけのわかんないことを言い始めるんですよ。っていうのは1週間ほど前に画面共有してもらいながら初期設定とかしてもらってるんですよ、サポートセンターの人に。だから和光さん、和光さん、なぜそんなわけのわかんないことを言うんですかと。ちょっとあなた本当にアップル社の人間ですかと、人材派遣会社の人間ですかっていうことを聞いたんですけども、会社のことなので言えませんだとか、会社の守秘義務を使ってきて情報開示を拒むんですけども、それは隠蔽型になるから無理です。法律でそうなってます。判例があります。で他の判例とかを出してきて、例えば、そのねアルファベットのことに関しても国名でD だとか何々だとか、それ分かんないんですよ。すべての国のことのアルファベットの頭文字が分かってる人じゃなかったら。でそんなに長年多くの国と関わって、生活していられるかっていうとそうじゃないから、昔から僕10年以上前から言ってるんですよ、アップルサポートセンターの人に。これも Q と
O か0のところだけでいいと、数字の9かアルファベットの9か、それ以外は A とか H とか K とか、これ聞いてね、間違える人います？すいません、今何とおっしゃいましたか、 D ですか、あ、何々ですかと、 B、 D ですか B ですかって聞いたらいいじゃないですか。 ABCD の B ですとか、 AB、 ABCD、 こういう言い方を昔の人たちはしてたんですよ。この人たちの方がよく分かってるんですよ。だけども今人材派遣会、多分ね、あの僕の読みで、その和光さんっていう方が今日電話に出られて、多分下請けの人材派遣会社の人だと思うんですね。でその間に、ベルシステム24のような、IT 関係の会社が間に入ってるのかどうかは知らないですよ。まあ、ベルシステム24さんの場合はもともとは、伊藤忠商事さんが40% ほどの株を保有していて、出来上がってる会社なんですけども、そこで働いてみて分かったんですけども、やっぱり法律のことをみんな分かっていない。でめちゃくちゃなことを言い始める、現場の指揮官が。それも1000人ほど働いてるって、自分で言ってた、ビルシステム24の三田支店の小川っていう男性の人なんですけども、ちゃんとね、その人よりも上の人をね、呼んできてもらって、まあ、その人は誠実そうな人で、その人平気で、愛くんここ裁判所じゃないから、そんな細かいことを気にしちゃダメだよとか、なんかそんなことを言ってるんですけども、いやそうじゃなくて、コロナウイルスのデータ入力の仕事だったんですけども、言ってることがね、現場でコロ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 変わるんですよ。データ入力するときに、最初は、その、名前と住所だとか、そういったものがしっかりと一致してるかどうかを確認して、間違えてたら、こういうふうに修正してとか、そういう話だったんですけども、もう途中から、もう名前だけでいいっていう話になって、その先どうなってきたかって言ったら、もう送ってきたら、そのまま上に上げてくれ、もうそのままデータ上げてくれたらいいに変わってきたんですよ。で、そこでもう、いや、いくらでもそれはないでしょうと。病院でデータを扱っていて、それを、IT 関係の第三者である、伊藤忠商事さんの、まあ、傘下と言ってもいい、ビルシステム24さんが人材派遣会社の人を雇って、まあ、それを確認してるんですけども、いや、これはまずいですよと。名前すら確認しないんだったら、病院からそのままデータを上げたらいいだけになりますから、ここの仕事これなくなりますよと。それと、そのベルシステム24さんの立場で言うとですよ。それともう一つ社会的に言いますと、道義的に。あと法的に。名前を確認しないでデータ上げるって、これめちゃくちゃなことになりますよと。データが。間違える人は間違えますから。コロナウイルスの時結構これこういうケースだったら書き間違えてしまうなと。もう書く時にね、その子供がコロナウイルスにかかって、例えば6歳前後の、6歳より年齢が下のものとかがね、コロナウイルスにかかったと。名前書く時、親が自分の名義で名前書いたりとかするケースとかあるわけじゃないですか。だから年齢と、合ってるかどうかとか、いろんなチェックとかあるんですけども、それもだんだん、すぐになし崩しになってきて、もう何でもいいからデータ上げてくれになったんですよ。で、その小川さんっていう人よりも、もっとしっかりした人、まあその人は、そのサンダーの支店長の人なのかもしれませんけども、それか別の機関から来た行政の人かもしれませんけども、来てもらって、で、ちょっとその人と、もう僕の方で話させてくださいと。もう現場むちゃくちゃでしたから。で、これ、千葉県の知事の方が言ってるんですか？それとも課長級の人ですか？それとも部長級の人ですか？局長級の人が言ってきてるんですか？っていうことを聞いて、まあ、もうその時の記憶も、ちょっとまあ自分の動画とかで確認しなかったらわからないんですけども、まあそんなに上の方の人じゃなかったんですよ。で、父が指示を出してるわけでもなくて、まあとにかく、
もうデータ上げてくれたらもうそれでいいみたいな話を千葉県から言われているっていう形だったんですよ、ベースシステム24さんの立場は。行政の方からの仕事で、行政の方からこう言われてるから、もうそれで今送ってるっていう状態だったんですけども、だからそれに関して、だから行政自体がもうどうでもいいやみたいな形になっちゃう、なってしまってたんですね。もうこれ社会めちゃくちゃになりますよ。だってもうそもそもチェックする意味がなくなってきてますもん。何でもいいからデータ上げてくれだったら。でそれと同じで、そのアルファベットの件に関しても何年も前から言ってるのに改善が全然見受けられない。これは何かっていうと、アルファベットの件もそうですけども、プララさんの件もそうですけども、複雑になりすぎてるんですよ、今の物事の設定の仕方が。ナンバーを変えなきゃならなかったりだとか、一つ一つによってナンバーが変わっていたりだとか、あんまり複雑なことをしすぎると、コンピューターが誤作動をしたりとかがあります。で、インターネットでも表記されてますけども、例えばセキュリティ関係のソフト、ノートンだとか、ウイルスバスターだとか、マカフィーだとか、複数のものを入れてしまうと、喧嘩が始まってしまうっていうものがあるんですね。そういう状況が。これ、僕も学校の授業で、永田工業高等学校という学校は昔あったんですが、阪神・淡路大震災の後、亡くなりました。そこで、機械化だけじゃなくて、僕は基本的に機械化だったんですけども、電子化の方も、ちょっとだけ、学校でそのパソコンでね、C 言語とかアセンブラー打ち込んだりとか、そういうふうなことをしてたんですけども、一文字間違えるだけで正しく稼働しなくなるんですよ。だからそれと同じで、セキュリティソフトを重複してしまうと、その何が基準かによって話がバラバラになってしまって、コンピューターが判断できなくなってしまうんですよ。分かりやすく言うと、そのセキュリティソフト同士で喧嘩が始まって、その端末機が、おかしくなってしまう、そういうケースは、どちらか一つを、削除したりだとか、そういうふうに、しましょうみたいな形とかもあるんですけども、これもね、昨日ソフマップさんに、古くなったパソコンを持って行って、で電源入れてもなかなか画面が読み込みが進まなくて、それは多分劣化の方だと思うんですけども、購入して、多分10年以上使っていたパソコンだと思うんですね。十何年かもしれないです。だから普通に考えて劣化で一回バッテリーは交換していて、2022年に。で、その時に、パソコンの動作に関しても、レノボさんの中国製のものなんですけども、正常に稼働してますっていう判定で、書類も、ついてきていました。だけども、その後、おかしくなってるんですけども、だからね、バッテリーを交換したことによってそうなるのか、バッテリーの寿命に合わせて、というか、パソコンの寿命に合わせてバッテリーを、どれぐらい持つのかっていうところを設定しているのかっていうこともまず一点としてありますし、どっちだったかな、この iPad に関しては一回バッテリー交換してるんですよ。で、ここを見られたんですけども、ここちょっとだけ隙間が空いてるんですよ。で、 iPad を開けるとき、ここから隙間からこじ開けるような形で、バッテリー交換をするみたいなんですけども、持って行ったのは神戸ハーバーランドのソフマップさんだったんですけども、そこでね、そのバッテリー交換の件は、これが原因かもしれませんし、データを初期化することによって、まだ使えるかもしれませんっていうことだったんですけども、そのソフマップさんのその買取の受付の方も、そのウイルスバスターだとか、ノートンだとか、マカフィーだとか、複数入ることによって、データがおかしくなってしまったりだとか、だから、セキュリティのはずが結局、それがバグ化してしまってるっていう話なんですけども、それもご存知じゃなかったんですよ。
え、それ本当なんですかって言い始めて、パソコンで検索して、あ、本当だっていうこと。だから、ただ、もうこの話に関してはそこそこニュースが何回か流れています。で、僕も学校で、その、電子化で、まあ、ちょっとだけ C 言語とかアセンブラを扱いましたけども、あとは、まあ、就労支援とかで、パソコン教室通わせてもらって、いろいろ勉強しましたけど、もう本当に難しいです。新しい言語をもう一つ覚えるようなぐらい難しいです。それも正確な方の言語です。僕、日本人ですけども、日本語を、敬語で話してるときはなかなか間違いませんけども、テレビとかで造語が流れている以上、みんな喋り方間違ってしまったりするんですね。で、日本人ですけども、日本語は全部扱えるかっていうと、扱えないんですよ。中国の方もそうです。一回、まあ中国系の方とかに聞いてみたことがあるんですけども、聞いてもらったこともあるんですけども、30画以上あるような字とかありますけども、ああいうものって本当に皆さん覚えていらっしゃるんですかと。いや、文章を書くときすごく大変じゃないですか。日本の場合はひらがなとかを混ぜてるから、早く書けるっていうところがありますけども。そしたら、中国の方のほとんどの人は、あんな30画以上あるような字なんか使いませんっていう返答だったんですよ。だから一つの国の言語ですら、まあ、日本で言うと、あとことわざとかいろんなものがあります。それプラス法律の世界があって、もう自分の国の法律プラス、自分の国の言語、自分の国の言語ぐらいは、ある程度は日常生活のところは、まあ、皆さん、そんなに支障が出ることはない。あんまり正確なことを求め始めると、まあ、正式な文章とかを作るときにですね、裁判とかの。だからまあ、そういうときに、しっかりとした文章を作らなきゃならないので、そういったことが必要になってくるんですけども、C 言語プラスアセンブラだとか、そういったあとパソコン関係の端末機に関して、ちょっと難しくなりすぎだと思うんです。で、その、プララさんの件に関しても、iPad のその設定をしたときに、そのまあ、メールの受信ボックスは開設されたんですけども、今日、Apple さんの方から、画面共有用のものを、まずそのメールアドレスの方に送ってもらったら、画面共有とかができるはずなんですけども、それができないっていう、送ってこなくなったんですよ。で、これ一つの要因として、機能を設定した内容だとしたら、メールボックスに、メールは届いてましたから、その音声入力システムとかエシロンとか、そういったところで、おかしな誤作動が発生している可能性があるんですね。で、これに関しては、まあ、エシロンっていうものは人間の喋ってる言語とかをずっとコンピューターが拾っています。で、全国紙の新聞ですけども、100年分保存してるだとか、どこの誰がいつどういうふうなことを喋っていただとか、これは情報開示しなきゃなりません。政府としても。そういうシステムがあること自体。それも政府は隠していません。それは隠しているのは、現場の人が、まあ、公務員の人で、そういうふうな、僕みたいに詳しい説明ができない人が、自分たちの判断でそういうふうに言ってるだけで、それは情報も法の下の平等でありますから、それは知っておかなきゃならない。じゃなかったらみんな対処ができなくなりますから。全員が、ほとんどの人が。で、まあ、その内容として、まあ、電波で聞こえてくる内容で、まあ、僕の父親は今介護状態なんですが、もうそれは姉に任せています。私は母親の介護を最後まで行いましたから。だからそこは兄弟で、役割分担で、まあ行ってるんですけども、まあ1ヶ月に1回ぐらいはまあ顔を出すというような、形をしています。父親の様子はどうなってるかなと。で、それに関してね、行くの1ヶ月経過して忘れてた場合、子供の頃にお父さんと、仲良く話した時の言葉、小学生ぐらいの頃ですね、まあ、
そういうふうな内容をコンピューターが電波で聞かせてくるんですね。だそれはもう他の人間誰かが知ってるような内容じゃないから絶対に。だからそれはあのコンピューター判断で、お互いが会話してる内容。だからそれあお父さんのところ行くの忘れてたわとか、まあ、そういうふうなあの形にもなるんですけども、今何が言いたいかっていうと、コンピューターさんの AI の方で稼働しすぎなんですよ。一部そこ先ほどの父親の介護の件に関してはいい話だと思いますよ。僕もそれはそれでいいと思います。だけども僕は自分でホームページ作ってるんですけども、記載した文章がすぐに消されたりするんですよ。記載して保存した瞬間で、それは誰が行ってるかっていう考えたら、どう考えても AI なんですよ。そうじゃなかったらいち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 人間が24時間張り付いて僕のパソコンの画面どんなことを打ち込んでるのか、そんなことをするわけないんですよ。それこそ僕のホームページを閲覧したら分かることですから、打ち込んでる瞬間からいちいちこの内容は消しておこうだとかどうだとか、もうそれいっぱいあります。でその証拠の動画もいっぱいありますし、コンピューターが誤作動してる内容も開示しています。僕の動画で指摘してる部分 YouTube 一覧表のところにあったと思います。でちょっとね完全に手に負えなくなってきてるんで、とにかくあの iPad に関しても iPhone 等に関しても、もう新しいものを出すのをやめてください。 OS に関しても追いつかないです。これは人間の方が。だからサポートセンターの人も、古い世代のものに関してもうよくわからないみたいな回答をもうする人はするんです。よくあの昔から働いていてそれを仕事として扱っていた人は記憶の方で、いやこうしたらこうなりますよって説明ができるんですね。だから和光さんの方にそのあなたは人材派遣会社の人間ですかと聞いたんですよ。だその理由っていうのは別に和光さんを訴訟するとかそういうことじゃなくて、事態の改善なんですよ。っていうのは先ほどのビルシステム24さんのところで起きていた現象のことを言いましたけども、あんまり物事がややこしくなって複雑になりすぎて、こんなことしていても無駄だっていうことが分かった瞬間投げ出してしまう人たちが結構多いんですよ。でそれで政府は物事を投資できてしまってるんですね。だそこはどう対処していくかっていうことを考えていくと、これ以上複雑なことを増やさないこと、むしろ複雑なことを減らしていくことなんです。でそれをだいぶ前から言ってるんですけれども、それがまず人材派遣業法なんかを作ってしまうから人の固定とかができなくなって、対処不能になってくると。だから法律に関して国会の方にも人材派遣業法もいらない、歩合で、日給出来高これもいらない法律 で他にも労働関係の法律もいらない法律いっぱいあります。もうはっきり言ってほとんど労働基準法ぐらいですよ。あとは祝日法とかがあれば、あと行政が土日休み、祝日、土日祝日は休みだからそこは出勤してきた割増賃金がつきますから。それ僕は裁判買ってるんですよ。フルーツラーパークで働いている人材派遣会社からの人間でも。ちゃんとお金振り込まれています。形は規約ですよ。規約ですけども、銀行の通帳を見せてますから。で、裁判の資料公開します、動画で。で、まあ手書きで計算しましたから、ちょっとだけね、金額に誤差があって、振り込まれている金額はまあちょっとだけ多かったんですけども、どっかで1日か、まあ何時間か、計算間違いがあったのかもしれません。まあ、それは裁判官の方が、もう裁判所でね、ちゃんと相手も法廷に出てきて、私が、証人になりますが、被告はお金を払うと言っていますと。まあ、相手方と言ってもいいと思います。まあ、もう僕も、その時の裁判で、ね、その相手方って書いたか、被告って書いたかもう覚えてないんですよ。で、まあ、どちらでもいいかと合ってます。で、もう意味は同じですから。で、したきたことの内容で。
だから土日祝日に関しては割増賃金本当はつきます。で、いまだに、コンビニエンスストアとかでも、表記の仕方を見ていたら日曜とか祝日とかでも割増賃金のつき方変です。 25% アップしていません。世界のルールは法律です。もともとの基本給となる時間給のかける 25% です。で、あとはまあその辺のところでちょっとね、そういう簡単なところをしっかりと覚えて、おかなきゃならないのに、余計な法律をたくさん作りすぎて、でこれも国会議員の人たちとかでもお手上げになるケースがあるんですよ、複雑な内容の件の時に。まあ今の先ほどの労働関係のところは簡単なことなんですけども、もう総理とかでももうそっちはそうなってしまうので、そっちに進んだらそうなってしまうのだとか、まあ分かってる範囲であったら誰かが答弁してる時にもう今それ言ったらあかんからです、もうそっち側じゃないからっていうことでもうぐっと肩引きつかんでもう喋らすのを終わらせたりだとか、物事がその法律をたくさん作りすぎてコンピューターの AI 稼働で法律を元にして、ある程度動いてる部分がある。で、その今日のね、その電話をかけた時のその電話に出られた和光さんっていう人に、まあ、少し問題があるか、人材派遣会社に問題があるか、アップル社がそこまで指示を出していたら、まあ、アップルさんに問題があるっていうことになってくるんですけども、会話してる内容をね、その保存しないでほしいとか、記録しないでほしいって言うんですけども、もうこんなにね、難しい内容を保存させてもらって、後で再生して聞かせてもらえなかったら、わからないです。で、その喋ってる内容とかも世間に公開させてくださいねって言ったんですけども、その方は拒否されてきたんですけども、もうそこを普通に考えたら民法720条の正当防衛1102で、世間に公開していいはずです。みんないろんな法律があって自分たちで好き勝手に自分たちで、その法律をチョイスしてるわけですから。そうじゃなかったら会社法があるんだから会社の責任なのに、そちらの方が対応できないっていう形ではこれは困りますと。で、三宮の方に、専門の窓口がありますからそこに行って聞いてくださいみたいな話になるんですけども、画面共有ができないから。で、それに関してあともう一つは、もう一点はプララさんのことだからプララさんに聞いてくださいって言ってくるんですよ。プララさんの時に新しくメールボックスを開設するときに、それとあとその日本語に表記がされないアルファベットだけになってしまうバグに関して、画面共有できてたんですよ。ちょっともう一つ iPad 持ってきますね。中古で最近買ったものです。いやだからこれね、消費者泣かせになってくるんですよ。消費者庁の方でも対応してもらいたいんですけども、消費者庁の方で、まあ、こちらにも iPad あるんですけども、こう iPad 一つだけだったら対応はできなくなってきたりだとか、こう説明 の、 その案内とかもされますけども、その説明画面をずっと見ながら画面をね映しながらもう一つの方で操作しなかったらこれはできないです、はっきり言って。で、まあ、この間、先週でしたっけね、ジャストアンサーさんの方に、Facebook のパスワードの変更の件で電話をかけて、結局できなかったと、プロの 人たちでも。で、原因がわからないんですよ、結局原因が。だから、これ、どこから解決していったらいいかっていうことになってきますと、まず、アップルさんとマイクロソフトさんが正直合併してほしいです。会社の守秘義務とか、あのわけのわかんない法律、一つの法律だけを使用すればね何でも通用するって思ってる大バカな人たちが世の中たくさん存在しすぎなんですよ。無理ですから。それ現場でこれだけややこしいことが何十年も起きてるのに、あなたたち なぜ今同じことずっとしてるんですかと、何のために会社に役員を置いてるか分かってますかと、
そのプログラムを開発した責任者だとか、それはその人たちじゃないとわからないからなんですよ、末端の人間では。で、末端の人間では、まあ、そのお客様からの、まあ、僕みたいにね、まあ、もうこっちはあの喋ってる内容本当に音声、公開したいんですけども、いや和光さん和光さんちょっと待ってくださいと、僕はあなたを訴訟するとかそういうことを言ってるわけじゃないんですと、もうこっちは泣き入ってるんですか、泣き入ってるんですよと、こっちは泣きが入ってるんですと、Google の方の、まあ、Gmail の方にその初期化の設定とかの内容とかを送ってきてもらったんですけども、見ても分かんないんですよ、プロじゃないですから。だってね、窓口で仕事として働いてる人が何台もいろんな世代の機種が出てきて、その機種はもうサポート対応外ですとか、そういうことを言っちゃうんですよ。何やってるんですかって、あなたたちの仕事でしょって、あなたたちが投げ出したら誰がこれ解決するんですかって。で、窓口に行く話になるんですけども、これ窓口行った時にどういうこと言われるかって言ったら、今度そのプララさんに聞いてくれっていうことを言われる可能性があります。三宮まで、往復で電車賃で、1000円以上かかります。あと時間もかかります。で、そんなこといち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 往復させられたらたまったもんじゃありません。昨日ですよ、メールボックス開設して、で、なぜ今日こんなことになってるんですかっていうことになるんですよ。アップルさんからのメールがアップル ID として登録しているプララさんの方のメールに届かないんですよ、メールボックスを開設したの。わけわかんないでしょ。で、その設定の仕方はプララさんに電話をしながらこういろいろ設定していってたんですけども、まあ POP だと何でしたっけ、4文字の英語の文字と2種類ありますけども、あれもまあプララさんの方に、聞きながらそのメールボックスを解説するときに、多分それでいいと思いますっていう言い方をされるんですね。で、なぜそういう言い方になってしまうかって言いますと、そのいろんな状況が発生しているから、そういう言い方になると思うんですよ。で、それは何が原因かって言ったら、いろんなものをたくさん作りすぎてるからだと思うんですよ。だ、もうだんだんどの第何世代がこういう設定で、何世代がこういう設定で、それプラスエッションとか富岳とか AI がコンピューターが勝手に稼働する現象もあるでしょう。もうこうなってきたら、もう私としても手に負える気しないんですよ。だから、まあその iPad の初期化に関しても、なぜこんなにややこしい内容にするのかだと、そもそもこう日本なのに全部日本語で表記しないんですよ。英語表記が混ざってるじゃないですか。こう日本だから、日本で販売する以上英語表記は全部なくしてほしいんですよ。じゃなかったら英語のいちいち意味まで調べなきゃならなくなるんですよ。無理ですって、そんな世の中。だから、それが消費者泣かさになってしまうから、マイクロソフトさんとアップル社さんがしっかりと合併して同じ規格のものにまずきっちりと対応してほしいんですよ。で、新しいものを作らない、今まで作ってきたものをしっかりと対処する、それをまずできるようになってほしいんです。もともとこの辺の話で、まあ、ツイッター社も、同じ間違いを何回もしてるんですよ。まあ、日本政府もそうなんですけども、ぐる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 、エネルギーの残存量問題もそうですけども、公共工事、あれだけ昔から何回も、テレビで報道されてるのに、裁判所の判例とかあってですよ。どうでもいいことの工事をずっとしてるでしょう。
その辺のところで、まず街づくりかっていうところを正さなきゃならないんですけども、仕事のね、発注先である、あとは水道局とか、そこら辺のところの癒着とかがひどすぎるのと、大体街づくりかとかそういうふうなところの人間が、市長とかになったりします。地方議員。国会議員の人でもいます。だけども裁かれます。まあ、この間の谷川議員とかは多分そうだと思いますよ。もともと九州の建設業界の社長です。で、仕事がなくなったから議員になった人で、で、何し始めたかって言ったら、どうせ建設業界の方に仕事回したでしょ。みんなの税金使って。で、それは、むしろお金だけの問題じゃなくて、エネルギーの残存の問題と、本当の人口を発表しない政府に問題があるんですよ。1億2000万人の話なんかも、第二次世界大戦より前の話ですよ。日本と満州国と朝鮮半島と台湾とか併合してた時期ですよ。分かってます？今日本人の人たちが国境、今の日本の国境内で人口3000万人ぐらいっていう話。いいですか？高校野球見たら分かりますよ。春の選抜の時に秋から予選とか始まります。夏の高校野球でも同じです。予選、地方予選があります。各都道府県で。何校出場してるか見たら分かるじゃないですか。四国の方なんかって、愛媛県が一番多くて48校しかないんですよ。徳島県なんか、30校あったかなかったかでしょ？高知も40なかったんじゃなかったでしたっけ？香川ももっと少なかったんでしたっけ？鳥取県とか島根なんか48校よりもっと少ないですよ。20校ぐらいですよ。そんなね、高校の数で人口いるわけないじゃないですか。前輪の地図見て、一軒一軒表札の入ってる地図で、家が何軒あるか僕知ってますから。ある程度の範囲で。仕事とかでしましたから。本当の人口を発表してあげなかったら、商業原理的にみんな失敗するんですよ。で、神戸市どうなったかって言ったら、阪神・淡路大震災の後、さらに出生率とかが減っていくのに、状況は困難ですから。阪神・淡路大震災が発生したらですよ。商業原理とかいろいろあるから、お金のことにこだわる人がいるから。お金稼ぎ。ずっとそれ、もぐら叩きをしてることになるだけ意味がないんですよ。それは1990年のバブル崩壊でもはっきり分かってるんですよ。エネルギーの残存問題の上だって。石油とガスと石炭と金属類の採掘、あとウラン鉱とか、ウラン鉱の元はまあ金属の部類ですけども、こういったものの採掘で年間世界中で200億トン分ぐらいの空洞が出来上がってるんですよ。能登半島の地震がありましたけども、震度6の、新潟県で石油を採掘してるからなんですよ。地面の底で空洞化が出来上がってるから、当然空洞化が広がったら、地面の重みと水圧で陥没しますよね。東日本大震災なんかそうですよ。沖の方で多分何か採掘してたんでしょう。かもしくは、内部で空洞化が広がっていた。それによって、地震発生した地点の、津波が発生した地点のところを見ると、渦巻いてますから。水が流れ込んでいってるんですよ、地面に。それ僕の方のホームページから見れます。淡井圭介の履歴から。政府も言い出すに言い出せなくなってるんですよ。第一次世界大戦、第二次世界大戦を行政が始めてるんです。なのに行政の人間は金持ちになってるでしょ？今、末端の窓口の人の公職印象を持ってる一般の平野の人たちを責めてるんじゃないんですよ。かといって上の人たちを責めてるわけじゃないんですよ。みんな、先々の人たちがしてきたことをずっと引き継いできてるから、そのままの流れで、コロナウイルスのデータ入力の、そのね、行政の人たちが、もう名前も、もういいからもうデータ上げてくれと。それぐらい投げ出してしまってるんですよ、行政が。そんな人たちが高級取りになってるんですよ、この世の中。逆でしょ。で、神戸市内はどうなったかって言ったら、もともと阪神・淡路大震災が発生する前に、12階建てのビルが、まあ、もしくはそれ以上のビルが、ある程度の数しかなかったのに、それがもう倍ぐらい増えてるんですよ。倍で効かないかもしれない。もっと増えてるかもしれないです。作りすぎです。あっちもこっちも空き家ですよ。もう、棟数だけで、
兵庫区と中央区だけで何百棟と新しく作ったでしょ。もうそれ撮影しても現場押さえてますから。それで為替相場円安になってるんですよ。いい加減なことずっとしたから、日本の政府はバブル崩壊の意味は分かってなかったんですから。ただお金を回すだけで架空の建物を作っていた。で、河川水門開式玉発電とか未だに始めようとしない、協力しようとしない、いつまでたっても逃げ、もうそれは為替相場1ドル154円まで来たでしょ。それは円安にしかならないですよ。行政は全然本気にならないんですから。逃げてるんですから。で、第一次世界大戦も第二次世界大戦も資源の奪い合いで始まってるんですよ。もう一度、資源のね、採掘とかで年間200億トン分ぐらいの空洞が出来上がってる話します。で、でも地震の発生してる元が、その資源の採掘なんだから近代文明を終わらせなきゃなんないということで、国連とか世界の首脳とかの上層部の人たちはそれ分かってくれてるんですよ。僕からの、淡井圭介からの提案でそうなってるっていうこと。ガソリン車の生産を2035年になったら世界中で生産停止するでしょ。日本の東京都はガソリン車の生産どころか販売まで2030年には停止します。で、もうもちろん世界中で生産と販売の停止を2030年に設定して、仕事でごく限られた一部の人しかもう車の購入を認めませんっていう形にしなきゃならない。そうじゃなかったら石油の消費量とか多すぎますから持たない。これがずっと続いていくとどうなるかっていうと、石油が手に入らなくなって物流が全部止まります。人の移動もできなくなります。物流が止まったらスーパーマーケットの食料並ばなくなりますよ。人間が今更歩いて運ぶんですか、食料。腐りますよ。20億人ほどが死ぬんですよ。世界国勢税のデータの世界中の人口は今、70何億人ぐらいでしたっけ ?80 億人ぐらいでしたっけ。あれも嘘ですよ。人口増えっぱなしになってますけども。世界中でスポーツ選手とかが活躍し始めて、世界中でスポーツ選手を増やしたりとか、行政機関の人間の出張とかをたくさん増やして、二重国籍の人たちを増やしてしまったからですよ。世界ではその人は一人しかいないのに、日本国籍あります、スペインの国籍あります。そしたら、その人は一人しかいないのに、二人いることになってしまうんですよ。統計が。だってスペインにも戸籍ありますから。この近隣で言うと、日本はもともと第二次世界大戦の前に併合していたから、朝鮮半島、台湾、満州国の人口が入ってしまうんですよ。それで1億人ぐらいですよ。だからあとフィリピンも混ぜたら、だいたい日本の人口は3000万人ぐらいで合ってるんですよ。もしかしたらもういないかもしれない。3000万人。兵庫県なんかまだ高校野球、高校の数多い方で、高校野球に参加してきた高校の数が昨年170校ぐらいですね。それも大谷翔平選手とかの活躍だとか、あのグローブを小学生に、一つの学校に、3校寄付するっていうことで6万校用意しましたっていう話があったじゃないですか。あれに関しても余ったんですよ。インターネット上の評議では小学校の数が2万校ぐらいっていうことになってるでしょ。そしたら数だから6万個グローブ用意したで余るわけがないんですよ。けどみんな皆さんニュースとか他の番組とかでも今まで見てきましたよね。田舎の方の過疎化されてる地域の小学校とかがなくなっていく話、そんな話もっと何十年も前から皆さん聞いたことありますよね。だって少子化は始まったの49年前ですもん。生まれてきてる人の数で少子化を見るんです。100歳以上の人とか90歳以上の人は戦争世代の人たちが混ざってるから、その人たちはその遺体とかは見つからなくて戸籍が残ってしまってるケースが混ざってるんです。そこでも人口統計狂うんですよ。本当は存在しないんです。存在してることになってしまいますから。会社の守秘義務とかあれも一切なくしましょう。
個人情報方法とかに関しても。でもうそこまで言っていいんかいで、もうこれ確認しましたけども、武田恒康さんなんかは個人の情報が丸分かりになるから、筒抜けになるから、マイナンバーカードに反対してるような映像とかあったんですよ。何がバレたら困るんです。もうその人は皇族じゃありません。もしオリンピック、親父さんの方が、日本のオリンピック協会の委員会でエネルギーの残存量問題に対処するどころか、エネルギーの消費を拡大してきた方ですから。でそれも武田恒康さんも叱られて理解しています。で、武田恒康さんとは僕は、僕は高校生ぐらいの頃かな、親戚のうちであって、それから面識あります。皇室の人たちと本格的に、面識を持ち始めたのは1996年、7年、8年、9年、フルツラーパークで勤務していた頃と、その後の、勤務地ですね。一応その武田恒康さんが反省してるっていうことを言っておいたのは、武田恒康さんもエネルギーの残存量問題の方が重要だということはもう今理解してるっていうことで、だからそこまで頑張って僕はね、話詰めていって、で、僕のことをサポートしてくれる人たちとかが、援護でね、こういろいろ言ってくれて。で、それで、武田恒康さんも考え方を改めてね、これ本当に危ないぞと。20億人ぐらい死ぬぞと。世界中で物流止まるんですよ。でそれについて安倍政権の時に僕たちはどうにかしようとしてたんですけども、一部の建設業界の人間とか地方議員の人間とか高速道路を作り続けたりだとか、ガソリン車って生産停止って言ったらなんで高速道路を今更増やす必要があるのって、人口49年前から減りっぱなしなんですよ。49年前と比べたら生まれてきてる人の男性度としての数が今半分ぐらいになってるんですよ。いるわけないじゃないって。で、これは怒ってるんじゃなくて、ある程度の口調でこういうふうに、熱弁と言いますか、こういうふうな言い方をしなかったら伝わらないですから。ちょっと今回、動画の内容、だいぶ長くなりましたけども、ものすごく重要です。で、この、新しくね、まず、端末機を、増やすのやめてください。あと、新しいものを生産するの。あと、OS もです。ややこしくなりすぎです。だって仕事でしてる人たちが、対応できてないですもん。だそれは、業務提携とかあるんですから。そんなもの、プララさんとアップルさんが業務提携してたらいいだけの話でしょっていう話になるんですよ。なぜしないんですかって。理由簡単ですよ。めんどくさいからですよ。消費者の人間にさせておけばいいって。それしちゃ絶対ダメなんですよ。物事をシンプル化することができなくなりますから。シンプル化しなかったら、こんなにたくさん無理ですって。六法全書だけでもこんなにたくさんあって、僕のホームページ見てもらったらわかると思う。これは判例六法ですけども、六法全書1と2。あと、現行法規や現代日本法規、これ安倍政権の時にまとめてもらって書いている内容は全く一緒ですから。現代日本法規という名称で、神戸市中央区の大倉山図書館には置かれています。地方図書館とも言います。で、もうそれ、もうほとんど名刀しました。六法全書もそうですけども。で、法律はこれ移動するんですよ。例えば平成20年の六法全書の、放送法。まあ、防災とか災害関係に関する放送なんですけども、まあ、そういったものをしっかりしなきゃならないっていうことをね、防災につながる内容を放送しなければならないっていうのは、放送法の第6条の2が、今は放送法の第100何条になってるんですよ。まあ、それはホームページや IKスクの歴を見てもらったらわかると思いますけども、これがね、法律のプロの人たちが法律を極端に覚え始めると、一般人の人たちがそんなことされたらついてこれないっていうことを、ついてこれないっていうことじゃないな。それだったらストーカー行為になるから、そうじゃなくて、覚えれないっていうことを理解してくれないんですよ。
こんなにたくさん、こんなにいろいろ法律を動かしたら、後の人たち、ものすごく困ってしまうじゃないですかと。あなたたち、一般人の人たちから投票してもらって選挙出たんでしょって、議員さんのこと言ってるんですよ。なぜそれでもっと分かりやすい簡単な社会にする方向に舵を切らなかったんですかの話になっちゃうんですよ。で、それは一部の国会議員の人たちは対処してくれてるんですよ。だけどもうこんなにたくさん法律動いた後だったら、もう僕もお手上げなんですよ。自分で確認できたことを自分のホームページに記載することぐらいしかできません。だから平成20年度の六法全書を持ってますし、平成31年度の六法全書を持ってますし、あとこれだけじゃなくて都政六法もいります。あと現代日本法規に書かれている内容も全部記載しようと思ったら六法全書3が言います。それぐらいでちょうどいいです。それで現行法規、現代日本法規に記載している内容は全部、掲載できます。六法全書3があれば。それ見なかったらニュース見ていて騙されます。これはまあホームページは YK スキの履歴っていうものなんですけども、今一番のところ、アクセスしようとしています。で、ここ見てもらったら分かると思うんですけども、先ほどの、放送法の方ですけども、平成31年度の六法全書なら、108条。括弧災害の場合の放送、括弧閉じる。これはもともと平成20年の六法全書の放送法では第6条の2なんですよ。あっちこっちの法律でこんなに条項を移動されたら無理です。ほとんどの世の中の人が。99%の人は無理です。裁判所の裁判官まで専門分野分けてますから。まあ、ちょっと話だいぶ、大きく広がってるような気がしますけども、全部話つながってるんですよ。裁判所関係で物事を考えると、始まりはいつなのかっていうところから、裁判っていうものは物事を見るのであって、なぜ10年以上前から言ってることを改善しようとしないんですかっていうことになるんですよ。もう簡単なことから言いますよ。そのシリアルナンバーを読み上げるときにね、デンマークの D だとか、イギリスのだとか、それ分かんないんですよ。ずっとそういうふうな国に関わってる人じゃなかったら。そうじゃなくて、D は D でいいし、B は B でいいし、それ聞き、どちらか分かんなかったら、そこを聞き直したらいいから。I とか M とか、聞き間違えたりする人います？いないでしょう。まず。コンピューターが余計なことしない限り。本当にこの世の中 IT 関係のところ、改善っていう形に、新しいものを作るための寺子屋じゃなくて、これ以上新しいものを作らせないための法律だとか、IT 関係の人間が必要なんですよ。トラブルを解決するための。だから日本でものすごく大きく失敗してるのは、電電公社っていうのは公務員の人たちが行ってたんですよ。その電電公社を民営化したのがそもそも失敗だったんですよ。
国で一元化していたらプロバイダーもその、まあ、僕の場合は今プララっていうことを言いましたけども、うーん、7社ぐらいでしたっけ、それぐらいあのプロバイダーが増えたわけじゃないですか。これもし電電公社一つだったら、電電公社がもともと NTT なんですよ。そこから NTT ドコモとかが出来上がってるのであって、全部一つでよかったんですよ。増やすとあれこれあれこれ増えてしまうんですよ。でそれで余計ややこしいことになってしまうんですよ。消費者の人たちも働いてる人たちも複雑化しすぎて投げ出してしまう。でそれを自分たちの仕事である以上、自分たちの仕事の責任だっていうことを現場の窓口に出てくる人間が末端の人間を出すことによって、もしくは人材派遣会社の人間を出してくることによって防御壁にしている正社員雇用をしているアップル社にかなり問題があります。民法720条の制度防衛丸102で十分ですよ。他社の人にも使えますから。それとアップルさんのためにも使えます。あのね、会話の中でそのデンマークの何々ですかとか、この一文字一文字でね、シリアルナンバーのシリアルナンバーのこの一文字一文字のこの小さな文字の一文字一文字を言い方されてね、早口言葉で聞いてる方分からない。それぐらい